はいどうも、イツキンと申します。本日は現在ベータテスト中のアプリアルカナタクティクスというゲームを紹介していきたいと思います。こちらのゲームはどういうゲームかというと、タワーディフェンスのように押し寄せる敵を制限時間内に殲滅していくという戦術ゲームで、さらには自分のパーティーは毎回ランダムで構築していくという、頭脳派ゲームとなっております。敵を倒してウェーブをクリアするごとにランダムにもらえる英雄、ショップにランダムで並ぶ英雄を購入して強力なパーティーを構築していきましょう。はい、それでは言葉だけだとピンとこないと思うので、実際に今回はストーリーモードを使って、ゲームをプレイしていきながら解説をしていきたいと思います。それではバトルスタート。まずはこのゲームの目玉となる合成システムについて説明をしていきます。最初にですね、下に3体英雄が並んでいるんですが、この3体がですね、毎回ランダムで与えられます。これらを軸に合成をしていくことになります。合成の仕方はすでに持っている同士の英雄で合成するという方法があります。今回はランサーとソードマンでスペルソードというのが作れるので、一旦これで合成をしてみます。はい、ポチッとタップすると、はい、スペルソードになりました。これでレアリティがですね、最初1だったのが2に上がっているので、ステータスも上がっています。それではバトルをスタート。あとはですね、ショップで、購入することもできます。もしくは、今戦っているウェーブを突破すると、はい、ランダムで、英雄がねもらえます。今回ランサーが手に入ったので、一旦これ並べておきます。はい、このように、報酬でもらった英雄を合成するという方法もあります。でスペルソードをさっき作ったんですが、結構ね最初は簡単です。ランサーとソードマンを組み合わせるとか、ファイターとファイター、ソードマンとソードマンというように最初は簡単なんですけど、どんどんですね合成していくにつれて、合成方法が複雑になっていくので、結構大変なんじゃないのって思うかもしれないんですけど、ご安心ください。左上にですね合成索引というものがあるので、これをポチッと押してあげると、はい、このように合成一覧が出てくるので、欲しい英雄どれだったかなって迷った時はこれを見ると、一発で、どれが必要かっていうのが表示されるので、これを、利用していきましょう。続いて、ショップの説明です。ショップは先ほど言った通り英雄が売っていたりとか、その他にもですね、英雄に使えるアイテムとかが売られることがあるので、バトルを有利に進めるためにはそういったアイテムも購入して使っていきましょう。あとですね、キューブショップというものもあって、このキューブっていうのはウェーブを突破するともらえるアイテムなんですが、これを使ってですね、パーティーの枠、今4分の3ということで、今パーティーメンバーが3人、最大で4人まで入れれるようになっています。この枠を増やしたいときは、このキューブショップのフィールド拡張購入してあげると、はい、5分の4ということで5体まで並べられるようになります。もちろんウェーブが後半になるにつれて敵がどんどん強くなっていくので、このフィールド拡張をうまく利用してパーティー枠を増やして対処していく必要があります。はい、それでは、一通りの説明は終わったので、今説明したものを踏まえて、全体を通してプレイしていきたいと思います。はい、ではですね、今回はストーリーの 4-1、 これね僕まだクリアしてないんで、ここにちょっとチャレンジしてみたいと思います。バトルスタート。実はですね、一回チャレンジしたんですけど、負けてしまいまして、段違いにですね、難しくなってきているので、しっかりとパーティーを作っていきたいところですね。これちょっとランサーを購入しておいて、一旦4体でスタートですね。さあ、まず前衛を用意したいですね。ソードマンとソードマンでパラディンか、ランサーとランサーでガーディアンというのが作れるので、ただちょっとどちらも来ないですね。あとは、スピリット、僕ねこのスピリット結構好きなので、スピリットを、軸にちょっと合成をしていきたいですね。クレリックをもう1体欲しいんですが、一旦ちょっとお金ないのでこれでいきましょう。
クレリックはヒーラーに合成することが将来的にできるので、クレリックも結構重要な英雄になってます。さあバーバリアンは最初の火力はね結構高いので、こいつも、いいですね。あ、ランサー来た。じゃあランサーとランサーで、はい、ガーディアン、これねタンクなんで、こいつをちょっと前に置いて、あとは後衛で置くという感じにしましょうか。あ、ドルイド作れますね。ドルイドにしておきましょう。あと1体このドルイドを、このエンチャンターという一番左のやつ、これを合成するとミンストレルというのになるので、これがね結構強力なヒーラーになるので、これをちょっと作っていきたいですね。お、クレリック来た。じゃあエンチャンター作ってミンストレルこれにしときましょう。さあ敵がですねちょっと今強くなってきてるので、どうしようかな。一旦フィールド拡張して、まあ、並べとくかな。ちょっと火力がね、アーチャーあたりが欲しいですね。アーチャー来ないかな。はい、前衛がいくら硬くても火力がないと敵を倒せないので、結果的に前衛が倒れてしまうっていうことになるので、結構ね火力も重要になってきます。さあアーチャー来た。じゃあアーチャーとアーチャーでスナイパー、こいつも火力を結構出してくれます。ランサー1体購入しておきましょうか。これでブラックスミス、これでスペルソードを作るとハイランダーというキャラにできるので、ソードマン購入してランサーでハイランダーと、これをですね押しておきましょうか。一旦、パラディンとハイランダーを交換と。さあ強いですよこいつは。かなりのね、見ての通りこうエフェクトがねすごい、攻撃範囲が広いんですよ。かなり攻撃力は上がったと思います。さあバーバリアンが売ってるけど、どうしようかな。じゃあバーバリアン一旦これディフェンダーにしましょうか。これでさらに前衛を固くして、あとはちょっとウィザードかな。ウィザードと、ソーサラー作りたいですね。スピリットも購入しておいて、一枠ちょっと拡張しましょうか。拡張して残りキューブが3余ってるから、召喚スクロール買って、どうしようかな。ウィザードこれでソーサラー作りましょう。さあじゃあこのソーサラーをさらに、アサシンを作るかシャーマンを作るか。アサシンですね。ローグ召喚してアサシン、そしてウォーロックにしましょう。さあここの敵強いんですよね。この8ウェーブで中ボスみたいなのが出てくるんですけど、めちゃくちゃこいつ強くて倒せないな。いや強い、ちょっと火力が足りなかったかな。結構ね属性とかもあるので、その辺も意識していかないと。お、来た。スピリット3体でハイスピリット、そして、ハイランダーと組み合わせることで、はい見てください、サラバンダー、めちゃくちゃこいつ強いんで。あ、じゃあこの真ん中の英雄召喚、これがですね2から4の英雄をランダムで召喚できるので、ちょっとガチャしてみますか。はい。あは、ガーディアン。ガーディアンか。星2のやつなんで、ちょっと外れかもしれないですね、これは。さあ、サラマンダーがどれだけ頑張ってくれるか。で、この左にですね、どれだけ、どの英雄が貢献したかっていう数値が出てるんですけど、見てください。サラマンダーが強すぎる。一人だけ飛び抜けてますね。じゃあ一旦いらない栄養を売却しましょう。このようにドラッグして左下に持っていくと、売却できるので、ガーディアンも売っちゃおうかな。はい、これお金に余裕できたんで、ちょっとガチャを回しましょうか。ローグ、あ、忍者来た。クルセイダー。誰と入れ替えようかな。
しい。火力順で見るとちょっとこの子を一旦下げて前衛強化しましょうかね。あ、来たアーチャー。よし、これでじゃあチェイサー使うと、そうですね、枠がないので9か。うわ、6体かきついな。さっきガチャしなければよかった。このようにね、ちゃんと戦略を考えないとこういう感じで、ね、行き詰まっちゃうので、皆さんはお気をつけください。ちょっとスピリット系で、あとねシルフとかもね強いんですよね。エンチャンターとシャーマン、いやでもこんなことをしている場合じゃないぞ。シャーマンはどれだったかな。シャーマンはウィザードとファイター、14ウェーブでまたボスが出てくるので、ここまでに一枠増やしていきたいな。うわー、あと1個足りない。次拡張できるから、このウェーブ13を突破すればなんとかまだ、ウィザードが欲しいですね。ウィザードを召喚してシャーマン、そしてサーバント、シルク、よし、これでじゃあ最後拡張してシルフを置きましょう。スピリット系2体星4、これかなり強いんじゃないですか。ちょっと前衛が不安ですね。あんまり耐えれてないから、これ大丈夫かな。まあディフェンダーもうダメかな、さすがに。あー、やばい。うわー、マジか、負けちゃった。ライフがですね、残念ながら足りなくなったので、14に行く前に死亡ということで、残念ながら負けてしまいました。はい、ということで、残念ながらバトルはですね、負けてしまいました。ストーリーも結構充実していて、なんか、何も考えずにこう、ポチポチね、プレイしてるだけじゃ勝てないので、しっかりと頭を使うっていう楽しみがあるのがいいですね。僕はこういうゲーム大好きなので、かなり楽しいです。それでは続いてこのゲームの主役となる英雄たちを紹介していきます。はい、英雄は合計8つの職業があって、それぞれ得意な攻撃方法、近接だったり魔法だったり、あとはヒーラーだったり、っていうのがあります。初心者の頃は、タンク、壁になる、さっき使ってたガーディアンとか、そして近接の火力、遠距離の火力、魔法、ヒーラー、この、5編成、これを意識すると割と、序盤は有利に、戦っていけると思います。で、レアリティなんですけど、最初は、レアリティ1の英雄がね配られるので、これをどんどんこう星2、星3、星4、星5って上げていくんですけど、さっき僕が使ってた、このスピリット系で見ましょうか。スピリットが1で、その次、ハイスピリットとかが星3で、さっき使ってたサラマンダーが星4っていう感じでね、レアリティが存在してます。で、この暗くなっている英雄はこれ解放されてないので、ゲーム内で合成することができません。じゃあどうするのっていうところなんですが、これらの英雄は、いわゆるガチャとかクエスト報酬でもらえる霊魂箱というものから入手可能になっています。はい、では実際に英雄の召喚とか霊魂箱の使い方を見ていきたいと思います。このようにですね、自分のカバンの中に、クエストでもらったね、召喚書とかあと霊魂箱っていうのがありますので、これをですね、使っていきたいと思います。ちょっと使ってみましょうか。はい、レイブン、はい、持ってないやつですね。持ってなかったので、本体がこれで手に入りました。ラッキーですね。嬉しいとか、あとガチャですね、ジュエルを使ったりとか、あと、僕はねちょっともうジュエル回しちゃったので、ないんですけど、召喚チケットで、召喚することもできます。これでね星5とか出たらね、お、出た嘘、一発で。あ、でも今の持ってたキャラなのかな。ニューって出てなかったから持ってたキャラかもしれないです。でも一発で出た星5。あー、これ持ってるキャラだ。
という感じで、召喚でね、新しい英雄を手にすることで、またゲーム内でね、使えるようになるので、よりバトルを有利に進めることも可能です。はい、というわけで紹介してきましたアルカナタクティクス、いかがだったでしょうか。毎回ランダムな英雄で戦っていくので、バトル自体にもガチャのような要素があったりとか、やればやるほど、どの、組み合わせでパーティーを作っていくかっていう、楽しさもあったりとか、非常にですね、やればやるほど理解が深まって楽しくなるゲームでした。今回紹介したストーリー以外にもマルチプレイで協力したり、マルチプレイで対人戦が楽しんだりもできます。対人戦はもちろん知識が深いほど、強くなるので、素早くねパーティーを構築して相手より有利に立つという楽しみもあります。29日まで絶賛ベータテスト中なので、概要欄の公式サイト URL から皆さんもぜひプレイをしてみてください。次回は今回紹介できなかったマルチプレイを紹介していきたいと思うので、ぜひご視聴ください。それでは今回は以上となります。ご視聴ありがとうございました。